小学6年生上級の部優勝田中智也、小学6年生初級の部松田渡る、小学5年生上級の部松崎優希、小学5年生初級の部高井誠也、小学5年生上級の部木村美穂、小学5年生初級の部小学3年生上級の部鶴岡龍馬、小学3年生初級の部石田歩夢、小学2年生の部林翔太郎、小学1年生の部小日野誠、高年の部徳田太郎、小学女子小学6年生の部石山彩香、なお石山選手は今大会の優勝で6連覇を達成いたしました。女子小学5年生の山口さくら、女子小学4年生の並木明日香、女子小学3年生の糸美豊、女子小学2年生の上原美山、女子小学1年生の田中杏里、表彰状、小学6年生上級の部優勝田中智也殿、東方五年日本環境省の中国福祉こたび決めれば2014年千葉県環境選手権少年大会において心の成果を発揮し本社の設計をされたので祝福を表す。平成26年5月18日準優勝、小学6年生上級の部石田元也、小学6年生初級の部奥田凛、小学5年生上級の部鈴木宏斗、小学5年生初級の部高橋天智、小学4年生上級の部高橋優希、小学4年生初級の部永井豪太、小学3年生上級の部小野修也、小学3年生初級の部荻野山田、小学2年生の部駒井美太郎、小学1年生の部石崎平坂、同年の部前田凛太郎、女子小学6年生の部津田理香、女子小学5年生の部宇沢奈々、女子小学4年生の部村上さつき、女子小学3年生の部白井優衣、女子小学2年生の部井本七瀬、女子小学1年生の部並木さやか、小学6年生の部の準優勝下本へと協力させていただきます。小学6年生初級の部伊藤大輝、小学5年生上級の部関優馬、小学5年生初級の部武藤龍斗、小学4年生上級の部高野山田、小学4年生初級の部千葉海岸、小学3年生上級の部吉田敦也、小学3年生初級の部斉藤誠、小学2年生の部中林美恵、小学1年生の部湯浅健太、同年の部津谷隆介、女子小学6年生の村上春菜、女子小学5年生の阿部美香、女子小学3年生の
女子小学2年生の部、高橋誠也。今大会の総評を主催者を代表しました。千葉県北市によります。